すごい声だったもん。そんなの写真でちょうどだけ噂になっちゃう。なんか持ってくる。いや、息子は今買ってもらってる。あ、本当だ。この前に休憩しようから。あんまり分からない。これ上まで洗おうだよ。どこ出ちゃうの？どこ出ちゃう？もう遅いって。
소화가 안 되네.